松下さん、おはようございます。はい、おはようございます。今日はどんな動画でしょうか。はい、今日はですね、ここ橋本製作所さんに、一緒に来てもらっています。こちらでうちの会社と近くで同じ東大阪にあるんですよ。で、私がこの焚き火台を、作りたいっていうのを、こちらの社長に相談したんですよね。そしたらうちの会社でできない部分ってあるんですよね。その部分を俺がやってやるよということでね、賛同してもらって、でそれからずっとこう頼んでいる会社さんです。どうぞ一緒に、見ていきましょう。よろしくお願いします。はい、お願いします。で、松下さん、はい、ざっくりした作業を教えてください。はい、こちらではですね、まず鉄板をこのレーザー加工機の上に乗せまして、で、穴を開けたり外周を切ったりということを先にします。で、途中まで出来上がったその材料を今度向こうのブレーキプレスという機械に乗せて、決まった角度とか曲げとかサイズにしていきます。なかなか細かい話がわからないので、この後、一つ一つ説明していきます。松下さん、はい、今の加工の状態を教えてください。はい、これ今レーザー加工が終わった状態です。で、これ焚き火台の本体になるところで、ここの穴はプレスで抜いています。で、こちらは、サイドカバーになる部分ですね。そこの、レーザー加工のところ、これはプレスで抜けますけど、こちらはレーザーで抜かないと抜けないという技術で、こちらはチャコールトレイといいまして、炭を置くお皿ですね。それなんですけど、これまだ曲げる前なんですが、こちらにこう4箇所筋が入っていて、これ何のためやって言いますと、炭を焼いて熱でお皿が歪まないようにこの筋で歪みを逃がしています。そこまでの加工ができています。これまだ板の状態ですので、これから曲げの加工に次入っていきます。では松下さん、はい、今の加工の内容を教えてください。はい、今これで、曲げ加工が終わりました。まずこれ焚き火台の本体になるところの半分ですね、こっち側にもこうなってくるんですが、この今曲げがこう12345678910箇所も曲げてもらってますが、この筋がただ単にこうデザインでつけてるわけではなくて、実際に火をつけて焚き火をした時に金属っていうのは熱で膨張するんですよね。で、その膨張だとか収縮だとかという歪みをこの筋で吸収しているという役目があります。で、それだけではなくて、このチャコールトレイが乗った時にちょうどこの位置で角度が合うように、この寸法が合うようにきっちりと計算されているので、これ適当に曲げてるわけではなくて、その位置っていうのがすごく正確に出されています。
そして、先ほどのこのチャコールトレーですね、この歪みを逃がすためのこの筋がここに入っています。あと、もう角という角を全て、R を取っていますので、手を、切らないように、配慮されています。でもう一つ、最後のこのロゴの入った、サイドカバーですね、これはちょうどこの焚き火台のここにきっちり来るように、角度も合わせ寸法も合わせています。で最終的にここに五徳棒っていう13ミリの角棒が入るのですが、それに、1ミリの隙間で入る、サイズで曲げてもらっています。角度ももうすごく正確ですよね。それでここに入るようになっています。このような加工をしようと思うと、橋本さんとこの精密な金型とこのブレーキプレス、こちらがないとできないんですね。こちらをお願いしている状態です。そして、ここから、松下工作所当社での加工に入ります。それでは、一緒に行きましょう。松下さん、ここはどこでしょうか？はい、こちらはうちの会社です。株式会社松下工作所、オレンジフェイスの焚き火台を、実際に製作している工場になります。まず、そちらでちょっと見えてないですけど、丸棒の曲げ加工をしまして、テーブルがいっぱい並んでますが、常磐っていうんですけど、そちらで実際に溶接をして、組み立てていくということをしていきます。細かい説明をこれからしていきますので、どうぞご覧ください。はい。松下さん、はい、これからどのような作業でしょうか？はい、今からうちの本業であります、溶接の、作業をしていきます。こちらは橋本さんのところで加工してもらったもの、これが、このようにこう焚き火台の形になるようにする、作業であったり、ホットハンガーの部分を焚き火台の足にこうセットできるように、この部分ですね、を溶接していったりします。ぜひ見ていってください。うちの職人さんが手作業でやっていきます。よろしくお願いします。松下さん、今は何の作業をされてたんでしょうか？はい、これ黒革の酸化皮膜を作る装置で、売ってないもんですから自社でこれ製作した機械なんですけど、この中に、鉄の生地の状態の製品を入れまして、中を高温にまで上げます。で自然に冷ましていく中で黒革の酸化皮膜ができるんですね。それによって錆を遅らせるという役割をしています。今スイッチ入れて高温になるのを待っている状態ですね。また後で開けて見てみましょう。
松下さん、はい、今は何をされてるんでしょうか？はい、今は作った製品を一つ一つ、組み立てて検品というのをしています。うちの会社では機械の量産ではないので、人間の手で作っていますので、最後組み立てて、ちゃんと、焚き火台として機能するかということを全部確認してから出荷するということをしております。例えばこのサイドテーブルなんかは全然ネジ止めとかではないので、差し込んだ時にちゃんと水平として機能するかということであったり、あと、このロストルースで使う場合ですねに、向こうから手前まで引っ掛けた時にちゃんとかぶってるかいうところとか、そういうのを、全て確認してから出荷するようにしています。松下さん、はい、本日はいろいろ見せていただきありがとうございました。はい、お疲れ様でした。この焚き火台ですね、なぜ作られようと思ったんですか？私自身家族で、30年前からねもうキャンプに行っていたような、経験を持っています。でその中で私の欲しい焚き火台っていうのがどんどん出てきて、どうせだったら自分で作りたいということになりました。で私のやりたい焚き火台の形が最終的にこの形になったというところです。で今もそうですけど、先代から、当社は建築金物を作っている会社です。今もこうやってね職人さん作ってくれていますが、最終的に当社で作った品物がエンドユーザーの皆さんに直接届けるっていうところ、それをしたかった。それが私のやってきたこの焚き火台というところと合致したっていうのがあります。今例えば海外で大量生産で安くねしていくっていう面もありながら、私がしたかったのはこの一つ一つ作るんでどうしてもコスト的には上がってしまいますが、丁寧に作った自社で作った製品を製造元が直接お客さんにお届けするっていうところ、それを実際実現したかったっていうのもあります。もしオレンジフェイスに、この焚き火台に興味を持っていただけたら概要欄からお問い合わせください。ありがとうございました。